最後これ10ポイントいきます社長。10ポイントいきましょうか。いきましょう。ラストでじゃあ10ポイントで逆転勝利ありということでいきます。10問目。なんやプラスドライバー、マイナスドライバ正解よう分かったな。ー。やばないやばない。 10ポイントやん。逆転勝利やねんけど勝者ゆうみちゃん大正解。なんで分かったんこれ。最後の1問だけでや。なんで分かったんこれ。なんでまあ電気工事士やったら分かる。